こんにちは。あそこに箱2つあるわね。あれだわや。ていうことで箱は見つけました。箱取り出して、なんか、多分あそことあそこに箱をセットすることで、これが動いたらこれが動いて上に行って上に行けるとゴールみたいなステージだと思いました。だから箱を取り出すところをまずやらんといかん。で、箱はタグさえつければどうなってもいい。から、一つそこに入れたいわね。ここはどうやって？ここは上？これは何だ？この空間に入れるのは無理だな。ここのこれをオフにする。つまり、ここを踏んで？あ、そう。じゃあ先にシグマだ。シグマをつけるために箱を一つ出すはず？上にいる子って何色なんだろう、あれ。青か青でないか次第なんだけど、下から見るとね、ちょっと、ただの厄介者っぽいな。これを押すとこれがオフになる。これを押すとあの石輪がせり上がる。だから、まあ入れて、かつ石を上げることで、上の台に、箱が打ち出されます。で、そうするとあの子はそれを無効化しちゃうので、なんか閉じ込められてない？君。これを押すと虫の居所を変えることができるが、変えてここまで。何の意味があるんだ、じゃあそれ。この虫をオフにしないと箱を伝達するっていうことはできなさそうだね。で、このスイッチ何？このスイッチはそうなんですよ。なんかわかんないスイッチなんですよ、これ。見えるか？なんか、なん、なんだ？はい、わかんないです。あいつを切るためには、自分が上に登って、あの子のスイッチを変えてくるのが早いかな。なども、ここは僕入っても上行けないので、やるならここで上向きに乗れたらなと思うんですけどね。ここ。嘘。いや、これはやっぱそうだよね。色的にオレンジ確定でいいよね。じゃあどうすんだ。もうやってみっか。このゲーム割とあれなんですよね。憶測だけではどうにもならないポイントが割とある。色つけるべきだったか。上がる。そうなる。これ開ければよかったじゃん。上の虫関係ねえってことあったんだ。だからやってみないとわかんねえんだよ。マジ。マジでさ。で、取れたんで、どっちだっけ？先に、シグマを入れる。シグマを入れると、
これが入るので2人取り出せる。2人取り出せるとそこの下にある謎の物体の正体がわかる。わかると、あ、うん、ぶつかんな。シグマはそこに落とさないといけない。シグマはそこに落として、これ2つ同時に打ち出すための仕組みなのかな、もしかして。同時じゃなくていいけど、これも向こうに行くし、向こうに行くためにはここか。これを向こうに持ってって、これも向こうに持ってってをやりたいんだとすると、こうと、ちょっとそこで降りてほしい。こうと、で、これは？ここで？なんだそれ？あ、虫を連れてくるんだ。これやるとあれ上に上がっちゃうんだよね。え？何起きんのこれ。あ、オンオフ？いや、え、オンにするだけでいいじゃん。あれもこれもオンにするだけでいいんだ。これをオンにするには、これを切らないといけないから、これを切るものが、これを切るものがこれだね。このコードのどっちがどっちかわかんないよ。これが行けば、ここが消えるわけで、これを切るためには、そこへ持っていくやつで、そんな難しくないな。これを、向こうに飛ばす。大丈夫かな、あれ。あの子って、ボタン切り替えないといけなかった子じゃん。で、行ってもらうけど、そこで切る。で、こうなって、こうなって、で、こうなって、で、上に行くと多分上を二つあれを打ち上げる仕組みが多分この辺にある。ないの？これは拾う場所でしょ。打ち上げ機がどっかにあるんよ。これか？これがこれで？この壁が？なんだ？これをそれすると、これはそれだから、これがこれすると何なんだい？自分だけ行ってもしゃあないんだよな。いや、あるな、なんか。下にあったわ。下にあったが、これとそれなんだけど、自分が上に乗って、いいのか、これはもうオンになってんだ。これじゃねえ。なんでこれスイッチなの？
まあ手順通り想定通り、でこれを打ち込むと真ん中に来る5ね。で欲しいのはこれがな、真ん中に来て欲しいんだけど、向こうにある子をこっちに持ってきてからこれを上に上げる。なんだよなんだよなんで、ピコリンが出てきちゃった、ピコリンが出てきちゃった。よし、いやあれ嘘、ここでバグったら頭からだぜ。なんでや、この子狂った。いいが効かない、この子まともに操作できないと終わるんだが。あれ撃ちます、まっすぐ行くとぶつかるんだと思うんだけど、まあいっか、そっちからね。で俺を向こうの世界に打ち込みたかったけど拾うべきではなかった。いやいやいや、これはまあ何とでもやれると思うけど、なんせ箱3つあるんだから。なんか、ん？上になんかあるんだけど、それがあるとこれがオンになって、これを上に上げるのが先っぽいかった。あれ？これがあるとこれがオンになる、これをオンにするにはそれだけど、これ単体でも別に押しに行け、横に入るパワーはないかどうかはやってみないとわからないけど、想定外ではないな。これは打ち上げて、広い、あれの重力を、ちょっと少しずつずれていた。なんで、それはちょっと待てよ、あ治った。これが拾えるならもうちょいなんだけどな。これを向こうに持ってければ勝てる。さすがにないか。一つこっちに打ち込むでいいはずだけど、やろうか。斜め上に上げないといけないのがキモいポイント。これいくか、使っちゃった。あ、別にいいんだ。これ2つあれば2の場所で斜めに打てるやん。なんでそれ今まで気づかなかったんだろう。これはここにいてほしいから置いて、このテクニック、ちょっと待てよ、ここの方がいい。こうして無重力にした後これをサイドに配置、そうすることで斜め45度が絶対打てるから、ここの角度はまずかろう。この辺、45度で何ができるってめちゃくちゃいいことできたな。このテクニック知らなかったのはやりますね。これ入るかな。いやもうビシッと入ればビシッと入るんですよ。これはこの斜めなんだけど、視点が主観だから何とも
距離感、奥行きが分かんないのは辛いところ。これはちょっとね、この辺が、まあ、惜しかったと思うんですよ。なあ、ね。で、来れちゃったらこれを打ち出せるようになるので、この台がなぜあるのか。いるかな、一計だよ。そしたらこれを置くことってなるので、これを持ち上げてからのがないんだよな。持ち上げてからの、あそこなんですよ。うまくできるようになってるのかな。2つ持ち上げてのをやるべきなのか、これのスペース的に。そうすると向こうに持ってっちゃったあれを拾い集め、下からもう一回呼び直すやつやる。いや、それって無理だよな。本当？うん、下から呼び直せば、あれを真ん中に落とせば全集合なんよね。この子が単体で、むしろ2人とも向こうに行ってくれれば、おのおの個別に取り出すことは可能だったけど、いや、まあ違うな。何でもいいから、とにかくこの部屋にある一つを取り出すっていうのが今のミッションだから、これをどうにかして取り出す。で、ここの壁さえ抜ければ勝てる。で、高いところに乗るものができるし、ここで頑張れないのか。なんか全然違うことやってた。オメガはそこにぶつけるをやるために今頑張ってるんだけど、そこでしょ。ここの初動が入れば、あ、いや、これソロでいけるん。いや、あ、いけるくない？あれ、いけるくない？虫をコーナー外しないといけない。これ合ってんのかな。これで3人全員真ん中来れて、よかった先ですわ。
そうするとここに横並びで2個セットして2人とも登ってそして発射するっていう作業が全部いける。斜めだな。なんでそこの真横は、重力オフオフの、うん、で終わりじゃないか。終わりじゃないわ。だってスタート地点にいた虫の件解決してないんだもん。まだ使うよ。怖っ。あ、オンオフ？怖っ。わからん。じゃあオンだわ。これが回せる意味ないだろ。自分があそこから飛び出す。だからここに持ってこれば勝てる。石をね。持ってくるにはそこをオフにする方法が必要。そこをオフにする方法？ここをオフにする方法は？どっから来たんだっけ？ここどこ？これをオンにするとこれが上がったりして。今、う？向こう岸に行きたいですか？我々は。なんすか？回るんですか？回るんですかと。じゃあ向こう回ってますか？そこは違う。そこは違う。回転倍は乗ってる限り常時で向こう側に行きたいの。ああ開いてる。あ、なんだそこ。上乗ればいいんだ。おい、バグってるバグってる。交代ね。これを、まあ、打ち出せる向きにした上でってやつな。一本のケーブルで2箇所発動がマジで毎回、真横だから あのあそこなんですよ。あそこのモーメントなんですよ。ちょっとでもずれるとどうだろう。入ったか。いいねと。だったらあとはこの子に乗っかってホイホイホイだから。ピコリンが来ちゃった。うん、上に行きたいんだけど。なんかある。何あれ。私は上に行きたいんじゃ。これに座れるようにしたいから。何今の。下別にいらないんじゃ。で、打ち出すと。ってなって、こっち側に来れて。ってなるので、
ってなって、ここ行きたいのね。ここ行くにはこれで、上で、これ何？あ、そう。でも箱一つなんだよな。箱が一つしかない。箱を、ここがこれで切れるんだから向こうから打ち出せばいいじゃんねと言っていて、そうすると箱を向こうに打ち出せるんごね。回すんごね。回すの？正気か？それは一人では無理だ。それは一人では無理な話。だな。回り続ける仕組みが欲しい。回るんかい。助けてくれ、助けてくれ。このゲーム、このゲームそういうとこやぞ。あ、間違えた。そこでね、ゲーセンみたいな動きしてんな。やってくれる。いいかな。で、僕乗んないといけないんですよ、あそこに。だけど、それをアクティブにするこの子のアクティブ先が上にあるから、なんか、あ、え、あ、違う、え、あ、開いた？開いた。これゴールじゃねえよ。一方、その頃。こっちはこっちでなんかやる。なんかやるっつっても、何やんの？最終的に向こうに向かいたい。箱を向こうに？違う。とにかく上に、そこでそこの上に乗りたかったんだから、あの裏側から上に乗って多分なんかアクティブにする。この1位がいらねえんだよな。そしたらなんだこの、このここが目的じゃなかった時に、これを吸って上げて打ち出すところまでやるべきなんだろうから、ここに入っちゃってあいつをもうその準備をしとくべきなんだわ。見えるか？無重力の青。これでいい。これであいつの準備は完了していると思われる。で、こっちはこっちの世界。向こうに行きたいよ。これを押すと多分これが階段状になるんだよ。だからそこです。ちょうど、あ、違う、わかった。G6 切っちゃって。で、
赤に入れる。ああ早すぎる。やったんじゃないかこれは。分かってるのにな、辛いの。安全のために切るべきっていう基礎をやらねばならなかった。やっちまったな、おい。これな、出てきた出てきた。一回やれたこと忘れちゃうパターンで、集中しなくなるもんね、一回やれちゃったこと。これでいいはずす。階段。これこっから取れる？そっからは取れない。これがあると同様に階段が取れるんだから、向こうにあったやつをこっちに持ってくるのがいいわね。打ち込んでよろしい。やっちまった。もうバカだなぁ、本当に。本当にアホか。どっからやり直しなの、これ。なんでここ通れんの？なんでこれ通れるようになってんだ？あれをオンにすると通れるんですか？まあでも、そんな難しいことじゃないわ。無重力かつ青で上から操作。無重力の入れ忘れ、本当に指差し確認マスト。そもそも、ああそういうことね。で、このステージ自体は面白い。ちゃんと面白いぜ。下にいるなぁ。おい、ちょっと待てよ。下にいるなぁってやばくない？いや、やばくない、やばくない。普通に置けよ。置けるんだから。やっと。心臓が止まりました、今。そこで積んだら終わったと思った。ピコリンが出るのがマジでやばいな。なんでピコリン出るのか未だに原因不明なのが怖い。序盤に虫って何だったの？Incoming ships are burning in reverse, so they are landing. 屋根裏にいた虫。マジで虫か、屋根裏にいる虫。ゲームに何も関与してこなかったな、あいつ。住み着いてるのか。いやー、今のステージ、ここのラストだと思ったんだけどなぁ。Just buy her some fucking time, Patel Jr. Okay, hurry up. Omega と Y と、ここに置いたら次に進める。設備ない、施設内には入ってるから、まあ、進んでるよね。この虫が来ると、あの子がオフになる。ごね。これをオフにするには何？インタラクトじゃなくて、それは何？それは何？これはこれじゃん。これはこれじゃん。あ、無理だ。ん？無理じゃん？オメガを取るためにオメガを押すの？
むちゃくちゃだな。嘘でしょ、嘘でしょ、虫じゃないの、嘘やろ。オメガをこのファイに変換する仕組みが欲しいと思うんだが、ここじゃねえ、こっち。虫連れ出して何をしたいんだ。うん。で、それは普通に連れてってもらえばよくね。これだけじゃん。で、これを取って帰ってこないといけないの？ここまでは来ないかな。やったな。あ、じゃあいいじゃん。難儀が難しいんじゃここ。ほんでほんでほんで。おえーん。あー、いいとこ。いいとこだわ。ステージは本当に100点よね。はい。今、僕はファイを持っていて、あそこから呼び出すことはできるけど、あそこで呼び出したものを拾う方法がないずらねと。というか、自分が出られないっていうことになるのか、ここ入ると。詰むのか、ここ入ると。出られるんじゃないの？このゲームはそんな簡単に積むはずないだろ。今までやってきたけど、積みポイントはほぼなかったような記憶がござる。なんだよこれ。ここに関してはもうコードがある。1点目あれしかないな。あそこでダイブして呼び出して中から脱出獄するしかないやつ。まあ、上からテレポート押せたっていうのはなんかそれはそれでじゃあもう解放じゃん。ほらこれずるいよな。じゃあここ何なんだよ。これを持ってきたことにより隣、わお、そういう関係なの？これ何？これがアクされるとこれがアクティブになり、なると上がれて、これをオンにするとまた回るんだよな。で、一緒に乗っ、ん？ピッコンピッコン？時間制限ありか。あ、そう。で、上に持ってって、あれに吸い付けなくて、こっから上に乗って向こうに向かわないと次のステップは進めない。これ斜めに、いや、真上だな。真上に行きます。の向こう側に行きたいっす。向こう側のあれをアクティブにすればなんか起きそうです。上に上がるけど、自分がそこに行くための道にはなってないのが肝。さて、どうする？どうする？これ。箱を上に上げても自分とは全く関係ないのがポイントなんだよな。自分はそこには入れないから。箱が上がりました。箱はそこにくっつきました。だからどうしたってなるんだよ。これを持ってどっかに遊びに行く。いや、このエリアだけの話でしょ、ここは。
この狭いここだけの話で、そこに乗れたらそこから上乗れないか、ちょっと頭打ちそうだね。無理だ。じゃ、よいしょ。これ落ちたら死ぬんじゃね？落ちたらやり直しじゃね？だから、そんなことないのよ。まあ、ぶつけてみるか、そこ。それっきりだわな。いや、なんだろうね。向こうに引き上げる力を得ることができれば勝てるんですけど、これが上がってこれで引き寄せられて瞬間的にこれを切ると、そっち向きの力だけ入るっていう状況になるかな。先に頭打ちそうな気がするな。乗って、なんか今裏側行った？上乗れるならそれはそれでそうなんだけど、そこの上乗れるならいいよ。板の裏、多分違う。足場か、これ。いや、裏だろ、これは。ああ、乗れない。ここで引っかかりました。前進する力が欲しかった。まあやってみようか。これをゆっくり上げてそこの位置に行くでしょう。ここの位置行くんですよ。でここで乗っかって、何するかっても引き寄せてもらった瞬間後にすぐに切るだけ。なんでやねん。引き寄せて反発をすぐに入れるのかな。引く反発。戻ってきちゃった。反発をするとそうだよね。だ、真ん中にまでは絶対引き寄せてもらわないといけないんよ。なんで？あ、重力入ってない。もう。重力。引き寄せ。いっぺ。違うぞ、なんか。全然違うんだろうな、多分。どっかで磁力をオンにする場所見逃したりしてる？あれがオン、あ、そっか、あれがオンになれば引っ張ってくれるじゃん。なんでそれを気づかなかったんだ？赤で引っ張られて、青で引っ張ってくれればいいんだから、これ、こっちを消せばいい。こういうところが盲点。赤で引っ張って真ん中まで来たら上を切る。無理。そんなシビアな操作のステージじゃないはず。ここは引っ張ってもらって真ん中まで行くともうアウト臭い。ちょっとだけ引っ張ってもらって即解除。でも上行くんだよな、これ。上向きの力が強すぎるっぴ。だから、もっと、こんな、キワキワでやる必要がないんですよ。もっとこっちでいいよ。
ゲームの思想的には真ん中に置いてもいいはずでしょ。この辺から行けばその真ん中、うん、中心に向かってそんな鋭利な角度で一貫に行くんだわ、うん、そこ行ったらもうポーンで向こう行ってなんかあそこでやってでしょ。あそこ行きたいんですよ早く。そこ行きたいしあそこ行きたいんですよ。なんでここでこんな詰まるんや。これここはさすがに入らんわ。でも本当にここにちょっとでもかすってくれれば僕は上上がれるんですよね。だからこいつに引き寄せられた後に頭打たない程度にのそこのそこがシビアすぎて分かんなくなってんだよ。頭打たない程度にがなんでこんなにえぐいことになるのかが分からん。だから想定と違うのかなと思ってて、どうした？やった落ちた。そこのあれなんだ。そこのあれってなんかもしかして入ってたりする？入ってねえわ。これ使うのが嘘か。あそっからの感じだとここ掴めるんじゃないのか。あそっからここの角に向かって打ち込むとそのまま上に上がれる可能性があるんだろうけど、まあ、正攻法ではないだろうし、このステージここがもっとエレガントに解けるはずだろう。何をこんなに。これを自分が乗っかって向こうに吸わせようとしてます。で、スタートだけこいつの力、じゃあこれを切って、これをもう入れてからこっちを操作する方に切り替えたい。向こうが青なので、本体は赤。で、青で引っ張り、切る。なんなんだよ。そんなスピード感じゃないのか？上に吸い付けるのが間違いなのか。なんかこいつをめちゃくちゃいいところで止めることができて、自分がそれに乗れるなら別にいいんですよ。こんな頑張んなくても。この足場の角でちょっとでも斜めに動くんだったらあそこに行けるから、それはそれでいいし。これをいやー分からん。ここ分からん。ここマジで分からん。このままぐーっと上に上がるとそこでしょう。どうしたって僕乗らないと向こう行けないんだから、
もう入んねえし。ダメだ、同じことをずっとやってるだけなのよ、今。違う発想をしたい。一旦上まで登り切って、上を見た感じ、そっから打ち出す力は上にはないんだから、上まで上がってもしょうがなかったよね。と思ってますし。しょうがないですよね、ここまで来ても。ここギブ臭いぞ、ここギブ臭いぞ。ドハマりしてんな。斜め飛ばしあるか。あの的に入ればゴールできる。いやー、ちょっとずれてるかな。高さ的には、はい、縁触れるぐらいはいける気がするけど。この黒何なんだ。ちょっと早すぎ。でもいけるか。いやー、ここでなんで俺そこで引っかかったんだよ。これはいけてんのに。そこの板、ここの板引っかかるのはそれを防止する仕組みなのかな。無理かな。ここの直線上だから、そこから打てば一応いけるんよな。そっから打ち込むといけるんよ。俺これやった方が早い。なんかあそこでやるよりもこの試行錯誤の方が楽しい。多分答えとか見るとそんなことかいみたいなやつなんだけど、まあ実際ひらめいてないのは事実だ。しゃあない。惜しいね、惜しいね。重力をむしろ入れない方が正しいかな。そうすると、いやでもその場合でもこれにくっつく力の方が強いはず。そうでもなかったぞ今の動き。なんで重力があろうとなかろうと吸うだろという大前提がもう間違ってたやつですかね。なんかあれだな、試行錯誤の手順とか決めた方が良さそうだよね。ゲームの終盤でやることじゃない。その重力の指差し確認もそうだけど、重力入れましたか切りましたかを毎回、重力入れて試しましたか抜いて試しましたかっていうのはチェックリストとして入れるべきだよ。
今一度重力を入れずに、これで弾かれ、違う、これで吸われて向こうでさらに吸われる。いけるな、いけるけど、これって主人公が乗っかってることで重力が増してるっていうことなのかな。というかそもそも上にあるものに対してくっつけたいのに無重力にするっていう作業を今までやったことがなかったから、観測できてなかっただけで、磁力よりも重力の方が強いのかな、このぐらいの距離感だと。んだそれ、ちょ嘘でしょ。箱持ってこなきゃ。これって無重力でいいよ。どっちが何？これはオンオフ。あ、黄色はいけないので、この黄色はこれが入ってると、え、違うな、黄色を切るには上なんだろうな。このゴールは何？向こう側にいながら、違う、インタラクトするのは自分なので、これここに持ってくるところまでは合ってて、こっから何をしたいかなっすわ。自分が向こうに渡るためにはこの足場で戻って、え、違う、こうするとあれに乗れないかな。乗れないか。自分がそこに行くとこう行けて向こう行ける。もう上げるか下げるかしかない。初期状態忘れた。多分道を作りたいんだと思う。で、そうですね。俺を押してるとそこが道ができたり、橋が入ったり、橋が消えたりする。あ、だここはそれだけなのね。だから戻れば良い。こう、橋のオンオフ合ってるかどうかわかんねえ。逆かもしれん。戻るには？戻るには？っていうのなくない？これだってダメでしょ、こんなの。落ちたらものすごいやり直しでしょ。まあものすごいって言うほどでもないか。向こう側に行って降りた橋使って、あそこにあるボタンを押すことで下に、あれを押すことによって何が入る？いや、というかこっち何なんだ、なんかわかんないけど、なんかこれが多分上に上がるんだろうな。だから石そこに置いて自分が上に上がるかなんかをするべきなんだろうな。これどうします？これを出したそもそもの理由は
こいつのコントローラーでした。で、す、な、戻ってよくね感がしますわ。戻ってよくね、やり直すか、またあそこから登ってきて、こう来てそこ飛び越えて、ブロック持って飛び越えて、なんかなるかな。おせえ、箱ないの。飛べる距離じゃなくないじゃん。まあでも飛ぶかどうかは置いといて、こっちサイドに来たかったのは確か。このさ、こいつの打ち出す、打ち出す角度を変えてみるっていうのはどうかな。そうすると真正面に向かった時に重力を発生させれば、無重力を発生させれば、自分は真正面に飛ぶわけだが、あ、そういうことできないようになってるな。上に上がるともう無重力とか言ってらんない状況になる。じゃあ、うん、俺がオンだとここに来て、だけどこれ互い違いに動いてたよね今。こいつのオンオフですが、こうなるんで、それが意味あるかというと、え、なんで、ああ、でも一周期ずれたのか、それで。1週間超えたのにまだまだまだ終わんないぞ。まあな。いや、上の紫色をオフにしないといけない。これを押して、これを飛ばすとあれが引き寄せられる。あれ赤になるからこれ赤で、青でいいよ。
ただし、どこ行きたいかというと上に行きたいかな。そこの上に乗りたいですね。上に乗るだけだったら別に一人でできたな。これを持ってかない、いや持ってくって、あーあった。うーん、え、じゃあ壁にしてほしい。あそこに行きたいんだよね。だからなんか斜めに向かって打ち出す場所があればそれで終わるんじゃない。だけどここが開かないので、これを入れたことによってどこかで何かが変化がある。どっかにあったっけ、このラムダを必要としてるポイントって。物体が2つあります。ここだなぁ、ここだなぁ、ここだなぁ、ここなんだったっけ。なんかせり上がりが発生する場所。これはこうなってるとそこにせり上がりが発生するので、自分が上に乗っかっている状態になると、打ち出されて紫の壁じゃん。じゃダメだ。ノーマは紫の壁。この上にでも乗りたいという意志がある気がする。これここから斜めに打ち出したらダメかもしれんな。ここまで戻ってくるのめんどいから、落ちたくないから、適当なアクションで終わらせんの嫌だな。だけど掴んだまんまでこいつの磁力発動させて上に乗るとかできないし、絶対ここなんですよ。絶対ここなんですけど、これなんだろうな、何のためになんだろうな。これここから斜め、これがあると紫が消える。こっから打ち出してもこの紫が消えない。ここに紫がある以上は外には出られない。向こうに持ってっちゃったやつももう戻ってこない。ここを切る装置のオンオフはこっからは見えないしけど、コードとかないし、ないだろうな。じゃあどうやって、こんな場所に。もう下に落ちてもいいのかな。下に落ちてそこを使うのがもう正では。そもそものあの2ってなんだっけっていう話なんですよ。あそこにある2、あの2は何とつながってる。あの2があるとそこに上に向かう何か出るはずよ。何にでいい、あれともう一つあればいい。あれともう一つあると、これこっちサイドに来てるからもう落ちていいっていうこと。川を越えたからこれ降りていい、降りていい、降りていい。なんだここ。こうなって、ここにいながら操作をしてあげればいいよ。別に難しいことは何もない。ここで拾えばゴール。もうこれはもう分かんないな。無重力の青で青にして、青で反発するとこっちに飛んでくるかな。
っていうことらしいです。お、まだ続くじゃん。やばくね、このゲーム。やばくね、一ステージの長さ。これは箱も一緒に運ぶやつだと思うんですけどね。何が音になってるの？降りていいかな？こっから箱を打ち出します。で、横行って、あそこに座、ゴールがわかんねえんだよ。だから、降りてみるか。降りて積むことはないでしょ。大丈夫。で、あれを打ち込んで、歪んで、ここすり抜けて、これどっちだろうね。歪んで、だからこっち向きのベクトル入った状態で、吸うのかな。で、ここで吸われずにここにピタッとくっつくと、何が嬉しいの？自分も一緒に乗るやつか。多分、そうだ。だから、二つのシールドをタイミングよく切った上で自分が乗っかってゴーなんだな。でもこのタイミングがわからん。特に奥のやつって何？何がどこでどうなってんだ？全部間違えたな。奥のやつはそこの黄色だ。だから別にステージ上のギミックという感じじゃなくてシンプル制限時間だ。で、さっき間違えたのは何でかっていうと、スタートで打ち込む色を間違えてるということは、スタートで打ち込む色が違うということは、青だから全部逆だわ。全部逆だ。青の赤赤。ここで止まっちゃダメじゃん、じゃあ。あそこまで吹っ切って飛んでいかないといけないんだ。吹っ切れーションだ。だから、これ、これでそっちに行って、これでちょっと引き寄せて、これでもう一回向こうに寄せることであっちに飛んでいくんだな。あ、下がってるのか。あ、でも自分の感覚合ってたわ。なんか天井近すぎるなと思った。その感性正確にしていけ。研ぎ澄ましていこう。マジでもう引っかかったのがあれだな、重力のオンオフだけっていうのがすごいな。そこだけで20分ぐらいいったかもしれんね。だもんで、なんかでも物語がクライマックスになってないか。とにかく発電しなさい。反省点、まあ改めてだけど、重力のオンオフのチェックを必ずしましょう。で、磁力に関しては、青と赤と、なしってやつを、候補として、これをオンにして向こうに行くのか。ここなんだ。こっから来たのか。
左側は何なんだ。これを入れ替える。左側は大丈夫なのかな。そんなことある。こういう機械の喋ってる演出って日本語圏だとカタカナで書くっていうのがあるけど、英語圏だとどういう書き方になるんだろうね。原文がどうなってるのか気になるわ。気になりますか。いや気になるわ。ということで、ね、長丁場でしたがジャングルクリア。でも面白かったぜ、すごく。やってる間は長すぎ、わろたっていう感じだったんですけど、終わってみると割とすっきりとした気持ちでいられます。学生時代のつまんない授業、後から思い返すとあれいい先生だったのではみたいな状況。パラサイト。Mom? Open the door and get in, Mom. Maybe we can make a dash for it. Get to the ship, Patel. 船に向かうんだ。人間。あれ、これなんか選択肢出るタイプ？どこに向かうか。パラサイトと仲間になるか、人間として逃げるか。パラサイトの喋り方嫌いだから人間が追いつこうと普通は考えるじゃん。でも主人公はもう汚染されてるんだよね、すでに。だこの状態で人間側に行っても人間側の汚染の原因になるでしょう。自己犠牲をするかどうかですよ、僕の判断基準は。で、格納庫に行ってキラと一緒に出発するのが人間ルートだよね。で、そのままラグナルを待つかどうか。ここに行くと出るのか。これ選択、これどっちがどっちここに来た、これはラグナル、グエンは自分の親父ですよね、救助に来たやつで。キラと一緒にこの施設を脱出するのはこっちのルート。まあここは好きにやりなよどっちにしよっかな。まあ今の自分の言った感じだと自分が汚染されてるから、キラにはそれをつけたくないかなという思いでこっちを選んでみましょうか。最後に選択させるシステムってどうなの？My research team at High Samarkand gets priority for any findings that... Time to go back to your academic duties, Patel. すごく効果的な場合もあるし、めんどくさくなる場合というのもあるんだよな。スワッパーもそうだし、アンダーテールもそうだし、キューブもそうだったし、これもそうだし、最近やったゲームでもあったな、ジェネシスのオワールもそうだった。多分でも効果があるからやってるんだろうけど、どっちもやって両方実績獲得しようって考えてる人にとってはただの手間だもんね。Trying to imagine a time before we were all linked by a shared gestalt. How would it have felt? How did pre-humans manage to live for millennia in psychic isolation from each other? このゲームの主題を全然僕理解してないんだけど。
the first true human being。なんかグエンの成果みたいになっちゃったんだ。月基地でやってた研究がなんか全部ないなったって感じかな。ストーリーをしっかり追うべきでしたか。どうする？見る？そんな手間じゃなくてよかった。ここ助かるね。あのスワッパーのエンディングはね、結構印象深いんですよね。あれは正解だと思う。あそこであの2つの分岐が出てくるのは。アンダーテールとかもそうなのかな。はい、自分が今までゲームの中で操作してきたことに対してなんか A か B かっていう判断が出てくるのが面白いかな。レリクタのこれはゲームの仕組みとは全然関係ないもんね。この選択肢自体がストーリー上の話だったから。わあ、よく平気だな。重力キャンセルならいくつか知ってるよパテル。これ今誰視点なんだ。Somewhere quiet. You can teach me some tricks, friend. Give me something I can use to outsmart Nguyen. I mean, if you have a minute. Oh, my pleasure, Patel. All I have is time. 時間だけはいくらでもある。Hey, Kira, do you have something to eat in here? Water. なんかめちゃくちゃ仲良くしてんな。どうした？ちょっと前までパラサイトとずっと口喧嘩してたのにね。よくわからん。時間がえぐいんですけど、このゲームの、あ、でもこっちだと、あ、いいのか、戻るを押さなかったらそのままスタッフが受けたんだ。さっきエスケープ押しちゃったんだ。しかしすごいですね、このゲーム。すごいボリュームですね。第一にそれかな。第一にもうゴリゴリに FPS のゲーム、パズルゲームをどっぷりやりたいんだったらもうこれはもう元取れる。丼2杯分ぐらいのボリュームは全然あるので、そこは OK。で、まあ、ゲームデザイン的な欠点はつどつどこう言ってきたので、まあ、繰り返しにはなるから、そんなに言わない方がいいか。ストーリーを、ストーリー SF だから僕好みなんだけど、ちょっとついていけないところがありました。あと日をまたぐと僕ストーリーをすっかり忘れるタイプなので、ストーリーのログ一覧が欲しかったな。マジでね、でも、タロスの原理、に続くこのオープンワールドの 3D のパズルの空間はすごく好きだった。自然の中で、自然も綺麗だったしね、綺麗な自然空間の中でクソでかいパズルと向き合うっていう体験ができるのはあった。重力、そうだね、重力のパズルだから想定しない答えであってもゴリ寄せたらできてしまうっていうことが少なからず出てきてたのが、まあでもそれはね、 FPS ゲームの醍醐味なんだよね。それを潰すかっていうところは割とね、そのままでもいいとちょっと思ってる派なんですよ。想定しなくても解ければ答え、
ていう定理みたいなものがなんかゲーム界隈にはある感じですよね。チートじゃなければ全て正解。時間が余ったから欠点だけもう一度言っとくか。何がもうあるかな。まずは移動パート長すぎないか。無意味な部屋があるっていうのが結構引っかかったかな。雰囲気作りだけど、もう収集アイテムもないし、例えばなんかそう、どっかにこうログファイルを残しておいて、物語の断片的なものとか、そこに住んでいた人たちの生活の生き生きした様子みたいなものをこう描いていくといいんだけど、なんかそういう要素も一人一個の収集アイテムぐらいしかなかったからね。だから世界のデカさに対してシークレットがしょぼすぎないかみたいなのはありましたかね。あとは乗り降りする電車の UI が色では分かんないよっていう。パズル自体の方はそうね、すごいでっかい目で言うと、やってることが始終変わらなかったなっていうのがあるかな。規模感とか、この部屋とこの部屋をそうつなぐんだみたいなところとかはあったけど、最初のステージからずっとやってること同じなんですよね。箱2つ見つけたら引っ張ったり引き剥がしたりして見よう。途中に紫の壁があるから、主人公はそのボタンを遠くから押しておいて、そこから箱を使おうみたいな。基礎テクニックはずっと基礎テクニックのままで、応用みたいなものがあまりなかったかな。だから途中出てきた虫に乗れるよみたいなのはすごい自分の中でビビッときたアイディアだったんだけど、それを使う場所が一箇所しかなかったというのがそうなんだって感じですね。なんかそう考えたら、そこで虫に乗れるも本当は正規ルートじゃなかった可能性が出てきた。でもあそこにわざわざ台を用意してあったんだから、あそこは虫使うべきだと思うんだけどな。虫がね、全体的になんかやっつけで追加されたギミック感がすごかったですね。磁力を強制的にオフにする装置。止まった。え？あ、ちゃんとなんかその後みたいなムービーが入るんだ。スタッフロールあんな途中で切れることある？あるんですよ。死んだ仲間たち。ちょっと待ってな。これ、ここでムービー入るんだったら、最初の選択肢でもずっと待ってたら違うムービー流れた説あるかな。いや、でも、どっちにしたって、で死んでる人たちは死んでる人たちで変わらんか？犠牲のもとに、レリクタ。お、動いた。その後、そこで、そこでやるんだ。そういう映画のベタ演出。はい、ということで、さっきどっちまで言ってたんだっけ？ああ、あ？ああ、虫ね。虫の使い道をもうちょっとうまくやると、このゲームもっとうま、面白くなる可能性が秘めてるなというところかな。で、あと致命的なのはゴールが毎回毎回わかんねえってことですよ。スタート地点に入りました。で、ポータルとかだとゴールがどこにあるのかっていうのが、まあ、わかりやすくなってるんですよね。ポータルとかタロスとかもそうだけど。スタート、割とスタート付近から見渡せる場所に目的地点が見えるようになってるっていうのが、割とデザインとしては親切なんですけど、レリクターはそこのところで行くと、本当にスタート直後に小部屋があって、どの小部屋に入るかっていう順番もわかんないし、それはそれでいいんだけどね。探索する要素だから。
ゴールが分からないのがとにかく痛かったかなというのが全体を通した印象ですね。で、そんなことを言いつつも、このゲーム、巨大なダウンロードコンテンツ、無料のやつが2つも出てきたんですよ。これ撮って、結構最近だったんですよ。撮ってるのが、まあ、5月頭ぐらいなんですけど、4月の末ぐらいに2つドーンと出てきたんですよ。で、これもまたね、なんか、結構なボリュームっぽいので、まあ、行き着いたら、この辺もやっていきたいなと思ってます。3D の FPS のゲームで、キューブのダウンロードコンテンツも入れてあるんだけど、全然手つけてないので、そいつもいずれやりたいんですよね。これと似たゲームだから。というところで、ひとまず、おしまいというところです。なんと1時間半。そっか、最終ステージだからと考えたら、まあ、あのぐらい長くても、まあ、まあ、まあ、いや、いいか、あの先生いい人だったからな。ということで、お疲れ様でした。